社会の将来ということで題名でですね、高尾をお願いしたいと思います。 IT バブルが崩れた2001年がマイナス 2,3% のショックで、年率換算 2,3% のショックでありますから、今度のショックはやっぱりそれの3倍ぐらいの大きなショックであるし、戦前の1940年、そこに匹敵するオイルショックを比べ物にならないぐらいの経済的な大きな変動が起こっていると、こういうふうな捉え方をして、そんな中で政策を立案していくということが市場命題になってくるのではないのかな、こんな気がするわけであります。例えば公共投資を行うにしても、定数効果の高いもの、すなわち経済の波及性の高いもの、そして将来にその資産を有効に活用していただけるもの、例えば今羽田の4本目の滑走路を都内のところで斜めに作っておりますけれども、これを全部作るのに1兆5000億ぐらい整備のパイロットのあたりも入れてですね、かかるわけでございますけれども、羽田の滑走路をですね、3500メートルの滑走路に1本でも延長しますと、ヨーロッパあるいはニューヨークから飛行機が降りられます。すなわち降りるのは3000メートルあれば降りれるんですけど、3500ないと実は満タンにした飛行機が飛び上がれないんですね。そういうものっていうものは仮に作ればですね、これは将来に対する大きな財産になりますし、この人の行き来ということを考えても、ビジネスをされている方は一日も無駄にされないで、羽田空港は24時間空港ですので、朝4時とか5時に着けばですね、丸一日も扱える。もちろん成田との差別化もできるわけであります。こういうものとか、あるいは今何度ないなんとか外環道の工事の着工ができるようなものをスタートしようと今努力しとるんですけども、今計算させておりまして、穴掘り出せばですね、我々の割と家の近くにあります大泉からですね、東名まで17キロなんですけども、シールドマシンを100坪ぐらいの土地を3カ所ぐらい買って、シールドマシンを70メートル地下まで入れて掘り出せば、3台で掘り出せばですね、5年でできるそうであります。ですからこういうことをやり回復のためにもますますのご活躍をお願いしたいと思います。これをもちまして閉会いたします。